なんか韓国人が陰謀論を言ってるみたい。何を言っているのか。それはなんと、日本はコロナ感染者を隠蔽していると言ってるようなんだよ。これはさすがにヤバすぎでしょ。ではそんな韓国人の陰謀論にまつわる報道内容を見てみて。韓国で日本は意図的に感染者を隠しているなどのフェイクニュースが広がっていると紹介する記事を中国メディアのアミエキが掲載。こうしたフェイクニュースは韓国政府の防疫システムを支持する人たちを中心に大きな反響と拡散が見られ、韓国の防疫の障害となっているという。記事によると、日本は第5波のピーク時に陽性者数が1日2万5000人以上に達したが、その後は激減した。そのため韓国では、日本政府は感染者数を減らすために PCR 検査費用を値上げしたとのフェイクニュースが流れたそうだ。検査費用が高いので検査する人が減り、その結果として感染者数も減ったとの主張のようだ。韓国国内ではこのフェイクニュースに同調する意見が多く、世界が認めた韓国政府の防疫より日本の新規感染者数が少ないのはおかしい。他の国と違って韓国政府だけは全てを公にしている。韓国こそ本当に安全などの主張が見られると記事は伝えた。なんだか呆れちゃうよね。 PCR 検査費用を値上げしたとか主張してるけれど、そもそも自治体が行う PCR 検査は無料だからね。その時点で論点が破綻してるよね。ネットではかわいそうな人たちだよね。逆にフェイクじゃないニュースが韓国から発信されたことはあるのか。真実を知っても信じない国民と嘘の発表を信じる国民か。ネットがあるのに戦後とゴシップにしか使ってないんだろうな。たとえ真実でもそれが心情的に受け入れられなければ、それはフェイクニュースになる国などとみんな呆れているようだね。そりゃあ呆れるよね。まあしかし今の韓国って新型コロナ新規感染者数が過去最多を更新するなど大変なことになってるでしょ。だからおそらく韓国人は今の日本の感染者激減の状況があまりにも悔しくて、陰謀論を撒き散らし、憂さ晴らしをしてるんじゃないのかな。そもそも、日本に対し陰謀論を撒き散らす前に、自国の政府を責めるべきでしょ。どうして日本に矛先が向いてるわけ？意味不明なんですけど。とにかく韓国人は、いちいち日本を見ないでください。こっちみんな、ということです。韓国人の皆さん、何卒よろしくお願いしますね。